皆様、本日はこちらの新じゃがを使って、新じゃがのクリスピーガレット2021作っていきたいと思います。今回はね、さらにちょっとバージョンアップしてやっていきたいと思います。で、まずは、新じゃがとかは、千切りにするんだけど、先にこれやっちゃうと、色が変わっちゃうので、まずね、新じゃがのこの目の部分だけは取り除きます。皮ごと大丈夫なんで、スライスするときは。目だけは取ってあげてください。で、あと、汚れをね、落とすために水洗いはしてほしいんですけど、あんまりね、強くゴシゴシやっちゃうと皮ごと全部剥がれちゃうので、適度で大丈夫です。はい、ちょっと目立つ目だけは、この包丁の、この、なんて言うんだろうな、このお尻の部分。で、こんな感じで、取り除いちゃいます。あと、ちょっとこういうね、汚れが目立つところは、包丁のこの背の部分とかでちょっと擦ってあげれば一気に取れるんで、こんな感じでね、汚れが。気になる方は少しやってあげてください。はい、じゃあ、じゃがいもの芽は取ったら、ちょっと待ってね、最後。もう一回水洗いして余計な汚れは取っといて。で、今回は、じゃがいもとチーズだけでももちろんいいんですけど、今回はちょっとね、さらにこちらに旨味を追加で、ベーコンも中に混ぜ込んじゃおうかなと思っております。で、ベーコン3枚ぐらいでいいかな。今回新じゃが5個分でやります。できるだけね、ちょっと細かくしたいので、はい、じゃあベーコンはもう薄切りに。薄切り？千切りですね。結構細かめに切っちゃいます。もう本当にこれくらいの細かさで。じゃがいもの千切りとかとね、そんなに差がないぐらいの細さにしてください。このさ、ガレットのさ、動画めちゃくちゃ好評じゃん。そのさ、スライサーもめちゃくちゃ好評なんだけど。これ本当にすごいよね。結局ニトリで買ったんだっけ？多分ニトリだと思う。買い替えたんだよね。そう。買い替えた後のこれがマジですごいよね。オッケー。じゃあとりあえずベーコン終わったんで、そしたらじゃあちょっと、じゃがいもをね、スライスしていきます。で、今回水にさらしたりしないんですけれども、変色のことを考えると、もうやったらすぐ調理に取り掛かってくださいね。なんで、じゃあまず、おじゃがをスライスしていきます。もう目とか取って汚れも洗い流したじゃがいも、新じゃがですね。いきます。あ、そうか、これこうなったんだね。戻る時までできちゃうやつ。これで、ほら、みんな、薄い。こんな感じでシャッキシャキのね、できるので、こんな感じで。これいいな、ほんと。くくりがほとんどないよね。そう、気持ちいい。これただ、終盤になるとちょっと怖いから、丁寧になるけど、こう、縦にすれば。早い。買ってよかったもののアイテムの中にこれ入るよね。入る。じゃあ戻る時にまでできるから、すごい早い。マジで早いの。とりあえずこれくらい、なんかいい感じのフライドポテトできそうなのかと思ったけど、これはちょっと残して、残りも。だ本当にそういう作業する時とかさ、昨日のさ、コロッケのやつにもさ、コメントあったんだけどさ、軍手。ああ、確かに。なんか軍手でも前買ったよね。確かに。軍手あるわ。ちょっと待って、入んないかもしれない。でも待って、さっきさ、軍手をそう言ってくださったんですけどさ、俺じゃなくて視聴者さんがね。じゃがいもの皮むくのめっちゃ楽じゃない？軍手って。確かに。天才じゃない？ただちょっと熱いのがずっと保温されちゃう可能性はあるけどさ。でも正直さ、動画で言ってなかったけど、ちょっと冷めてからでいいんだよね。確かに。軍手で。綺麗なやつですよ。綺麗なやつですからね。あ、安心感。俺なんか調理中に軍手を使うなんて考えたことがなかったわ。牡蠣食う時ぐらいしか。確かに。牡蠣小屋の時。熱いのをね。そう。あ、これいいね。軍手があると結構限界までやれるわ。あ、しかもグリップが効くから全然滑んない。あ、だから一応手のひらこうやって見せたわけかもしれない。グリップがない軍手もあるから。あ、そう。これちょっとグリップのあるやつね。オッケー、じゃあいい感じにじゃがいも全部千切りできたんで、ちょっと1ピースのフライドポテトみたいなのは、これはなんか焼いて食べてもいいしね。では、この千切りにしたじゃがいもの中に、今回は片栗じゃなくてこちらの米粉にします。で、米粉の方がね、油の吸収が抑えられるみたいなので、これどうやって炊くんだ？逆こっちか。前この間便利に言ってくれてたのに。忘れてた。はい。
なんで米粉今回は使う。まあもちろん片栗粉でも全然大丈夫なんでね。ただサクサク感を考えると片栗小の方が麦粉よりは片栗粉とあか米粉の方がいいです。はい、じゃあ米粉今回大さじ1杯入れます。はい、さらっとね。これさっきちょっとあれだったけど、これ便利だからね、みんなこうやってチャックとかがついてないやつだったら、ほらできた。おすすめの調理グッズとかね、皆さん興味あったりするのかな。あるんだったら動画にしたいね。ね、結構あるから。あって便利って思うのめっちゃあるよ。まあ買って後悔っていうのもあるけどね。それもお伝えしたいけどね。どうなんだろう。まあ何かもしありましたらコメントください。で、ここにベーコンももう入れちゃいます。今回ね、肉の旨味も追加。あ、でもいい感じの細さだった。本当にじゃがいもよりほんの少し太いかなぐらいだ。今回さらっとね。ここに今回3種のこれ4種でした。4種のチーズブレンド。さらにそう、味わい深くなる。こちらはまず少量混ぜちゃいます。中でね。今回普通に塩コショウでもいいんですけれども、クレイジーソルトちょっとね、やっぱ2021はバージョンアップです。ちょっとずつ簡単だけどちょい足しうまみたいな。そうで、まあクレイジーソルトはもう本当に岩塩ハーブ調味料で、黒胡椒も入ってますね。岩塩もペッパーもなんですけど、そう、ここ見た感じちょっと僕はもうちょっとブラックペッパー欲しいので、胡椒だけは追加で入れます。もうやっぱ引き立てのブラックペッパーの香りが素晴らしい。はい、じゃあこちら混ぜ合わせるんですけれども、僕はちょっともう箸じゃなくて手で混ぜます。手の方がね、早い。で、米粉もね、じゃがいもにまとわしてあげて、いい感じに、すっげえいい香りする。じゃがいもからもね、片栗粉じゃない、これでんぷんが出るから十分固まるんだよね。水にねさらすとそれが流れちゃうからくっつかなくなっちゃうんですよ。チーズだけでくっつけないといけなくなっちゃうんで、チーズの量が増えちゃうんでね。まあそれはそれで美味しいと思うんだけど。いいね。オッケー。では焼いていきます。ではフライパンにオリーブオイルを少々。で、まあチーズからもねちょっと油が出てくるので、まあまんべんなく薄く広がるかなぐらいのオリーブオイルの量で大丈夫です。フライパンが軽く温まってきたら、先ほどのじゃがいもを薄くひいていきます。で、思い出しましたね。そうですね。ちょっと軽く炒めつつ伸ばした方が早かったっていうのを思い出したんで、火の通りがね。この状態でもまだ全然固まり直すので、OK、じゃあ程よく広がったら、もういい香り。そしたらちょうどいい大きさにしてあげて、こちら上からチーズをかけます。で、この周囲の方にもね、全然かけてあげてください。いい感じ。で、フライパンの周りに集まったチーズは、最後こうやって、フライ返しとかで内側に寄せてあげてください。火は中火ですね。あんまり強いとね、焦げちゃうんで。もうこのじゃがいものね火が入った香りとこのチーズの焦げた香りがもう最高です。じゃあちょうどいい感じでね、チーズからも油がだいぶ出始めるので、もうこんな感じでフライパン揺すったら動くぐらいので、あんまり大きくしすぎちゃうとひっくり返すのが難しくなっちゃうので、こうやってフライでフッてやるのが苦手な場合はもう普通に一回お皿とかにスライドさせてそのままパッてひっくり返すのでも大丈夫です。まあ少々ね、ひっくり返すの失敗してもこれは修正しやすいものなんで、お好み焼きみたいにパサーって崩れたりとかもしないんで安心してください。でも正直ひっくり返しやすいよね。本当にひっくり返しやすい。じゃあちょっと見といてくれるかな、俺のプレイを。スペシャルタイム。オッケー、いくよみんな。多分ね、一回上に行っちゃうんだけど、で、ガレットはね、結構ね、ギュッと押してあげて大丈夫です。それでね、余計な油も出るし、カリカリにね、仕上がるので。で、あとは全体的に火が入れば、いい感じのね、焦げ目をつけてカリカリにするだけなので、火はちょっと強めの中火ぐらいにして仕上げになります。あとね、ほんとチーズから出る油とかでも軽く揚げ焼きみたいになるので、ほんとカリカリになりやすいです。じゃあ最後もう一回ひっくり返してみます。いきまーす。最高の焼き目。これぐらいの焼き目は絶対欲しいね。そうだね。焦げないように注意しつつだけどね。はい、じゃあもうあとはこれで
基本的には完成なので、ちょっと上からね、最後ちょっともうちょっと黒胡椒足してもいいし、パセリとか散らしてあげたら綺麗になると思うので、実際こちら新じゃがのクリスピーガレット完成です。では実際食べていきたいと思います。では早速実食していきたいと思います。いただきます。いただきます。乾杯。よし、いただきます。うまっ。ちょっとうまっ。うますぎる。うまっ。わ、うまっ。周りがほんとカリッカリサクサクなの。ちょっと真ん中はさ、ちょっともちっとしててさ、ベーコンめっちゃ効いてる。うまい。周りサクサクなの最強だな。めっちゃうまい。外パリパリで、やっぱ新じゃが特有のちょっとシャキシャキ感、もうめっちゃうまいんですよね。新じゃがならではだもんね。本当に好き。マジで美味しい。でさ、もうしっかり味付けしてるからケチャップとかもいらないもんね。いらない。まっ。ということで、本日はですね、この時期にはね、やっぱりどうしても食べたくなるね、新じゃがのクリスピーガレット、おこうちゃんにね、作っていただいたんですけども、やっぱりうまい。うまいね。このやっぱ新じゃが特有のこのシャキシャキ感が残ってるから、その細切りにした時に、やっぱね、このね、食感がめっちゃ美味しいんですよね。シャキシャキしてるもんね。すごいそれが美味しいのと、やっぱ外側がカリッとして、中はね、やっぱ厚みがあるところは多少もちっとしてるところも、チーズとね、ベーコンが合わさってさらに美味しくなってる、ちょっとだけどバージョンアップされてるクリスピーガレットなんで、ぜひ皆さん作っていただけたらなと思います。はい。で今回ね、多分初めて見てくださってる方もいるし、最近はね、海外の方も見てくださってたりするんで、はい、ぜひね、そういう方にもね、一度ね、作っていただけたらなと思います。はい、もうお酒のおつまみにはもちろんだけど、おやつにもぴったりだと思います。以上です。はい、もう最高に美味しかったです。ごちそうさまでした。最後までご視聴ありがとうございました。またね。バイバイ。